はい、こんにちは。ザーゲームチャンネル、ハルキューキューでーす。去年ご紹介したいアイテムはこちら。クランク三剣トレジャーですね。こちらですね、先日にですね、すでにご紹介しております。クランク、デッキビルディングアドベンチャーですね。まあ、こちらが基本セットになってるんですけども、こちらの方は前のレビューの方でご紹介しました通り、要は男女の方に潜っていってね、このね、ドラゴンがね、守ってるところから宝を盗んでて出てくるっていうね、まあ、冒険者を表してたんですけども、これの拡張セットになってまして、今度はですね、まあ、箱絵に出てるように、これシードラゴンなんですね。なんで、まあ、水中に、沈んでるお宝をですね、うまーく盗み出して、やっぱり出てこようっていうね。で、行く場所は変わったっていう拡張セットになってます。で、これですね、収録しておりますのは2017年の5月上旬現在なんですけども、このクランクはですね、拡張セットもですね、まあ、ほぼ同時期ぐらいに国内の方にですね、まあ、流通しそうだというお話聞きましたので、まあ、こちらのね、拡張セットの方も合わせてご紹介したいと思います。はい、クランク三剣トレジャーですね。まあ、もともとね、クランクの方はですね、レビューの方は下の方のね、欄の方にリンク貼っときますので、そちらの方をご覧いただければいいと思いますけども、まあ、これ拡張セットになってますので、このオリジナルと比べてかなり一回りぐらい小さくなってますし、まあ、薄さもね、もう相当薄いという感じになってます。裏面のね、箱のところにあるところです。まあ、今度シードラゴンがね、敵になってるっぽいんですけども、シードラゴンというかな、でっかい魚みたいな、まあ、微妙な形ですけども、新しいマップが入っていて、マッププラス追加の関連のカードというような構造になっています。まあ、早速ね、中の方ね、開けていこうと思います。はい、こちらにですね、まあ、三剣トレジャーのですね、ボードを出していました。まあですね、オリジナルのですね、クランクの基本セットと同じように、リバーシブルになってまして、こっちの面と、こっちの面の両方になってます。で、マニュアル自体はもうすごいペラペラの、この紙のね、表裏しかね、ないぐらいになって、そんなにルールがね、まあ、増えてるっていう感じじゃ、まあ、ありませんね。表裏で難易度という表現ちょっと見当たらなかったので、まあ、好きな方をプレイすればいいなという風になってると思いますけど、まあ、このボードが一つと、あとは、まあ、この男女の中で使うカードですね。この毎回サプライのところに出てくるカードですけども、カード類がまあ一式増えていて、全体を合計すると、まあカードスリーブでこのぐらいですね。マジックのデッキ2個分ぐらいになってますけど、このぐらいのサイズになっていて、オリジナル基本デッキと混ぜて使うようになってるので、まあオリジナルがないとここはプレイできませんので、オリジナルのカードにも混ぜ込んでるようになってます。で、このボードが一式と、拡張用のカードが一式と、何回でも倒せるモンスターっていうもともとゴブリンのももう一匹ゴールドフィッシュっていうのが増えていて、まあこの新しいモンスターが増えてますと。で、あとの増えてる要素はもう非常に少なくって、お宝の方でメジャートレジャーが1種類増えていて、ヒットポイントとお金と移動力が同時に増えるっていうポーションと、このゲームの、この拡張をたらしめてるですね、これ、スキューバーセット、このね、この頭に被るやつですけども、これが新しいアイテムとしてマーケットで販売されてるという形になってまして、マーケットをですね、前このボード上に置いてたんですけども、ボード上からもう置けなくなったみたいなんで、まあ専用のね、このマーケット置き場っていうところに7金ですよって表せるっていうのが増えたので、まあここの上にね、置いて表してくださいという形になって、ここの要はね、問題マップなんですよね。何が変わったかっていうと、まあ見た目で、ね、見ていただけたら分かる通りですね、ここ水中がいっぱい増えたんですね。こっちの面のここだ、水中がいっぱいありますし、こっちの面もこの辺りね、ダーッと水中があるということになっていて、一番変わったのはこの水中なんですね。で、要素として前は男女になったのはそれがなかったんですけども、ここの水中のとこちょっとアップしますけども、こういった水エリアのところの移動のところはもう移動量が片っ端から2いるんですね。下の方の水中行くとね。そもそもこれ一番下の方、深い方なんですけども、ここまで行くのが遠いくせに移動力が2ばっかりいるんですけども、2の移動力いるよって横のところになんか足のフィンみたいなね、ヒレがあるんですけども、ここのとこがポイントで、さっきのマーケットでダイバーキットですね、スキューバーキットを持っていれば1移動力で移動できますよ。なんていうことになっていたので、水中のとこを移動するのに、とにかく水中移動力用のスキューバーセットがいるんですね。確かこれ2個しかないんですけども、こういうのがいりますということと、ここの中水浸しなんですね。ここの辺は土があるので空気があるんですけど、ここ空気がないんですよ。なので、プレイヤーがこういうところに入っていて、次の手番の時にここから出れなかったら息継ぎができないんですよね。息継ぎできないので、自動的に1ダメージ食らいます。なんていうことになったので、水中は移動するときにダメージを食らいやすくなったんですね。これは同時にさっきのスキューバーキットを持ってれば空気が同時に出てくるらしいので、こういうダメージも食らわないようになったんですけども、とにかく水中のところで新しい移動のためのスキューバーキットをいるので、水に入るのか、入らなくって出るのかっていうところの選択肢が大きい。ただし、固定で置かれているこのマップだったら 25VP のアーティファクトとか30のアーティファクトなんていうやつは、
この深いところにいますし、5点のアーティファクトは必ず置かれているモンキーアイドルっていうところもここにあるので、ある程度深いところに高いアーティファクトが固定的に配置されているので、他の連中が上の方で行ってもう早速出てしまう。これね、誰か出てしまったらね、ドラゴンにバレて火を吹き始めるんで、バレて火を吹き始めるの前に奥に行くためにはうまいことスキューバーセットを取って奥に行くかどうかなんていうのを考えるというところがですね、この辺り非常に変わってきてて、この水中がこっちのマップだとこの辺りにほぼほぼ集約されてるんですけども、こっち側の面のマップの場合にはここのとことかね、もう一気に下に下るラインがね、こうガーって下に下るラインがもう水中の滝落ちていくんですけど、ここから一気に最初のところから速攻下の方に落ちれるっていうショートカットラインがあったり、上に上がってくるラインの途中にもね、ここ浅瀬なんですけど、浅瀬から回ってくるなんていうラインがあって、水中がこう二つの箇所に分断されてるっていうマップがあって、これどっちものマップもね、かなり面白い仕上がりになってると思います。で、前に上がった仕掛けとしてもう一つあるんですけど、ここなんですけども、このマップの仕掛けとしてこれですね。これって確か例の戦闘力がないとここに通ったらダメージ当たるっていうのを私前お伝えしたと思いますし、ここは2動力いるし、ここはキーがないと通れないっていうのはね、いくつかご説明したと思うんですけど、このマップで増えてるのはこれなんですね。これは音が立つんですね。要はこのゲームクランクっていうだけあって、この音が立ったらこのクランクキューブをボード上に溜めていって、ドラゴンがまあ火を吹く時のターゲットになりますよっていう話をしたと思いますけど、ここは水の中にバチャーンと落ちてるんですね。ここからここがビチャッとしてるから音が1個立ちますよなんていうところが出てるので、音を立てながら移動しなくちゃいけないっていうラインも増えてるので、ショートカットして音を立てちゃうのか。実はさっきのここ落ちるところってご覧いただければ、ここ3クランクも立つんですね。音がバチャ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 って立つんですね。その代わり一気にショートカットして深いところまで消えてるということもあるので、このあたりを悩むと、これ落ちるところは実はこのマップ全部音が立つようになってるけど、ショートカットできるってことになってるんですけども、こういう仕掛けになっているので、このあたりをですね、前と違ってリスクを犯すと水中に一気に行けるということがあるので、そこのあたりをどのルートを攻めるかなんていうのを考えるのがですね、また面白くなったんですね。で、前になかった要素として、こういう行くだけで1金もらえる、このゲーム最終1金は 1VP になってますから、1金をもらえるなんていうルートもあったので、この辺をちょっとうろうろしながらお宝をもらって上に帰ってくるなんていうのもですね、非常にいいんじゃないかなと。で、さらにカードも非常にたくさんこのゲーム増えたわけですけども、前の基本セットやった時にこのゲームこういうプラスワンクランクって音を立てちゃうなんていうカードがですね、まあもともと最初から入ってるんですけども、こういうのどうしても使ってしまうんですね。効果がなくても自分の手札に毎回5枚来て順番に使っていかなくちゃいけなくて、残すこともできないし使わないってこともできないので、圧縮があまりできなくて、圧縮するためには全体の総量を大きくしてこいつが出てくる頻度を下げるしかないっていうこともあったんですけども、このあたりをうまくカバーしたいかということがあったようなので、こいつの新しい拡張セットの方ではここのところですね、カードを1枚捨て札にしてなんていう効果が新しく増えたんですね。つまり手札の中で余計なカードは使わずに、さっきのプラスワンクランクみたいなやつは使わずに単純に捨て札にして無効にしておいて、圧縮はできないけど無効にしておいて違う効果にしましょうなんていうカードが非常に増えたので、圧縮をする代わりに使わなくていいよ、その代わり別の効果、これだと努力上がるっていう効果があるんですけど、いうことがあったので、そのあたりでもプレイングの幅がかなり増えたかなという気がします。もう一個ですけども、さっきの水浸しになって次の手番出てこれなかったらダメージを食らう、まあね、そりゃそうですね、息継ぎできませんからね、なんていうところもありましたけども、こういうカードの中にですね、浸水した場所のみで戦闘から、まあゴールドフィッシュお魚さんですからね、水中以外にいるわけありませんので、こういうやつも増えてきたりするので、水中にいる時だけほにゃららなんていうカードもこの中には山のように増えていますので、そうしたところでどのルートをたどるのかなんていうところですね、なかなか面白い仕上がりになっていると思います。はい、というわけでですね、クランクの拡張セット3件トレンジャーズをご紹介いたしました。まあですね、やっぱ水中でね、増えたということがあるので、移動をね、どこまで行くのか、それとも再開で帰っちゃうのか、ただ、水中のところまで行ってね、そこそこ点を取るとですね、ノックアウトされてしまってもね、つまり脱出ボーナスをもらえなくてもかなり点数取ってるので、やっぱある程度リスクを犯さないと勝てないんじゃないかなっていうのは、まあ私何回かやった感じですけども、かなりね、これは正常進化として面白くできてると思います。まあ、ぶっちゃけ拡張セットで、じゃあどうだっていうと、マップが増えました、デッキビルディング系なので、対応するカードがドカッと増えましたっていうだけなんですけども、元のクランクとプラスアルファでこっちも両方ともやっぱりダンジョンと水中ダンジョン、水中ダンジョンなかなかねドキドキしてね、テーマがなかなか難しいんですけどね、水中ものってなかなかこういうの難しいんですけども、こういうね冒険家たちが水中に入るっていうテーマなかなかないんですけども、このあたりの手触りがねかなりよくできてるんじゃないかなという気もしました。で、
気になる点ですけども、さっき途中のね、お見せしたカードももう日本語化してますけども、やっぱりデッキビルディング系なので、こいつもカードはかなり日本語化しておかないと、まともにプレイはちょっとしづらいです。やっぱり一応ですね、まあ強みでもできなくはないですけども、日本語化しておいた方がいいと思いますので、そこは日本語のシール付きのやつをご購入されるか、自力の方で翻訳するかっていう努力はいると思います。で、元のクランクの方も両方なんですけども、やっぱりですね、わかりにくいところは結構あって、ボードゲームギークのところのですね、ルールフォーラム見ても、やっぱものすごいスレッドが立ってるんですね。何百っていう単位でスレッドが両方とも立っていて、質問されていてですね、ここの時の解釈はどうするんだよ、なんていうの結構できていたので、私のですね、非常によく間違いやすいところなんかはですね、両方ともですね、入ってるやつですね、トゲッターの方にはまとめておきましたので、後で下のね、リンク欄のところに貼っておきますので、まあ、プレイする際はね、どっちのクランクだろうが、クランクのこの拡張セットの方だろうが、まあ、共通的な要素になってるので、まあ、何かの時にはね、ご参照いただければいいんじゃないかな、なんていうふうに思います。で、あと、これ実は、さっき言いました通り、カードが混ざるんですね。で、もう分離するの全然めんどくさいんですね。基本セットの時でもいいので、もう混ぜた状態でやりたいんですけども、これ内箱が最初入ってるんですけども、内箱が入ってる状態だとこれ全部は入らないんです。ちょっと箱が残念な構造になってるので、実はもう私は、もう中の内箱がこれあったんですけども、内箱はもう完全に取っ払ってしまって、もうさっきのマーケットカードみたいなやつはもう完全に混ぜこぜにしてしまって、この中にしまってやって、ボードももう2枚分入れてやって、マニュアルも2つ分入れてやるなんていう状態なので、まあ内箱をね捨てるかどうかはそれによると思いますけども、内箱さえのけてしまえばこの三軒トレジャーとクランクのですね両方とも入ったセットになるので、まあプレイするときにねこれ1個持っていってどちらでもプレイすることができるので、これはこれで便利じゃないかなというふうに思います。で、あともう1個だけですけども、このゲームやっぱりコマが結構多いんですね。で、これ私が100均に入れたやつ入ってますけども、一番最初のドラゴンのこれ場所を荒らすコマで、これはいいんですけども、ドラゴンがですね、最初誰に火を吹くかっていうのを、ターゲットをですね、決められないために、この黒のキューブが24個、一番最初この袋に入れておるんですけども、このキューブの数が狂ってしまうと確率が変わっちゃうので、これ結構混ざってなくしやすいと思いますんで、このキューブの扱いは気をつけた方がいいと思います。で、あと、こっちの方のメジャーアーティファクトと、このマイナーアーティファクトのところと、このマーケットで売ってるアイテムっていうのもですね、これ意外になくしやすくて小さくて、どれもサイズがよく似ているので、ゲーム終わった後ですね、収納するときとかは、この辺のコマ、こっちこれお金なんでね、これ正直多少なくなっててもどうとでもなるんですけども、この辺のですね、アーティファクト系のコマとドラゴンのキューブのコマだけはちょっと代替用意するのがちょっとめんどくさかったりすると思うので、特にこっちのアーティファクトの方はね、一番最初ランダムで並べないといけないなんていうのがありますんで、最悪こっちの黒いキューブは他のゲームからでも持ってこれそうなことはありますけども、まあ、この辺の取り扱いにはお気をつけなさった方がいいと思います。はい、というわけでですね、クランクの拡張の三軒トレジャーをご紹介いたしました。まあこのゴールデンウィーク前後ぐらいに入手してからですね、どちらも実は私結構遊びました。かなり面白かったですね。毎回ですね、波乱万丈のことが起きて、もう本当にあと1マスっていうところで死んでしまったりですね、もう溺死そうになったりって死ぬのからあったり、それとも浅い回でもう出ようかなと思いながら欲を出してもうちょっと深くいったおかげで勝てたりですね、なかなかここのところね、みんなのプレイ感もうさっさと終わるぜなんていう人がいるとですね、早くゲーム終わるんですけども、その人がね、うまく勝てなかったりするんですね。やっぱりこのね、時間がそんなにかかるわけでもないんですけど、ハラハラドキドキ感が味わえるので、どのマップも私ね、他の方がプレイする時にお返ししたりしてプレイしてるのも横で見てたんですけども、表マップやって、いやちょっと待ってよ、もう一回裏のマップでもやってみようぜなんていうのがあって、2回連続以上やることはよく見ましたので、かなりこのクランク面白く出来上がってるんじゃないかなと思いますね。基本セットとこちらの方の拡張セットは両方持っていて、決して損がするゲームではないというふうに思います。はい、というわけで今回はですね、クランク拡張セット3件トレジャーをご紹介いたしました。ザ・ゲームガチャの春99でした。はい、動画をご覧いただきましてありがとうございました。ザ・ゲームガチャはですね、ボードゲームの専門チャンネルになっておりまして、様々なボードゲームのレビューとかですね、プレイレポートなどをお届けしております。もしですね、このチャンネルをお気に入っていただけましたらですね、チャンネル登録とかですね、個別の動画へのいいねボタンをよろしくお願いします。ザ・ゲームガチャの春99でした。